これ What it 乾燥した木じゃないんだよなっていうのはさ、昨日まで雨降ってたから毎日雨降ってた。しめしめ素直にライター使ってけよっ。虹に用意してます。それがね乾いてないよ全部。どうする？頑張って。やっぱりさ、乾いてる木とか細い木からもそうだけど、乾いてる木から使わないといけないのもあるしね。全体的に今日湿ってるんで、こう上に置いて乾かしたやつを下に回してそれまでこれ皮膚希望で拭いて炊いて体力使って勝ちだな。いけるね。よし、一服します。いいっすね。そうだ。最高。では火も安定してきたので、ちょっとねなおつまみ作っていこうかな。今日使うやつは超簡単。これナンね、ナン。それからこれはパスタソースのボロネーゼ、それとミックスビーンズ、それでスパイス、チリペッパー、カエンペッパーですね。そう、これでなんちゃってチリコンカーンを作って、でこのなんでを軽く焼いて、やっていきたいと思います。これ先入れるね。熱い。やばい。このままでうまいやつだな。では次これミックスビーンズ、そのままねいっちゃいます。でこれがね怖いんだよ。ドバッてくるんだよ。このままだと少ないんだよね。これ外してやるんだけど、
あべほら、もう惜しくなっちゃった。これを混ぜ混ぜしていかにした完璧で、マジペンでもよかった。これ絶対うめえぜ。ね、そんな食ってみる。あれ皆さん、チリペッパーの扱いには気をつけましょう。でこれをね、ここに蓋しよっか。ちょっと油とか入れといた方がいいかな。ね、焦げそうだな。すぐに出てくるオリーブ油ちょっと入れとこう。ガーリックマッシュとかもいいかもね。もう辛くてね、何が何だかわからんのよ。煙いしからしも。いいね。では次に、今温めてるんでナンを焼いていきます。開かないんだよね。かっこいいとこは動画に映らない。それがかっこいい。何を置けるかな。ちょっと炙り入れて、ちょっとぐらいの熱いやつはこんなんで全然いけちゃいます。いけちゃうよ。秘密兵器持ってる。もうね、網の大きさとかね関係ないんで。あっつすごいからね。火って熱いの知ってる？美味しくなれ美味しくなれ。これ美味しくなったかな。お、来てるよ。もう早くね。やべ、皮と用紙ね。やべ。この火って上から乗せるより横から置いた方が面積が多いから結構ねすぐ温まる。やばいです。焦げんだよね。チタン焦げんだよ。言いながらこれ多分焼けてるから、いい感じ。危ね。今落ちた方が的に美味しかったかもしれないけど、俺的にはね勘弁してくれないんだよな。これがなんだよ、こうなんだよ。あっちね、118ね。118よこれ。もうはい。なんだって。なんか焼いてんのかなこれ。焼いてる。なんつうんだろう。これ焦がしてる。なんだろう。どうしてんだろう。これなんてこんなのかな。つまんない。なんだこれ。いや、忙しいぐらいがちょうどいいか。ここでね、フークとここに全部ついてる。デリケートだね。いい感じだ。超いい感じだ。どうすんだろう。こうか。誰が一緒に下手か言われんやんかこれ。おい、ちょっと。もういいよ。もうできたとしよう。汚
種変わって残ってるから何でいいのよね。ほらできました。いい感じ、いいんじゃない。これはお、いいじゃん。これあんまやるとさ焦げるから、これがいいんだよ。あっちし物は大切にしようということで買ってくれ。絶対あっちまだグズグズいってんのがいいよ。僕ね、ほらやっぱりこういう人だってチタン使うときはなんかこまめに回した方がいいですね。一部分だけにしか当たんないと、一部分だけ当ててるとそこの部分しか熱いかないんで、そこだけが頑張る、そこだけの食材が頑張るから、結果焦げるっていうことです。湯気たってでしょ。ちょっと焦げついてる。わかんないか。ちょっと焦げついてる。ギリギリですね今までね。キャンティー焦がしたことないからね、ちょっとね、あと怖いな。よし、食ってみよう。めちゃめちゃ熱いじゃん。そう、めちゃめちゃ辛っ。熱っ。上手に焼けてるよ。上手なのかわかんないけど、とりあえず熱いよ。ほら、いいでしょこれ。これね、簡単だからやってみて、マジで。これね、超うまいよ。完璧。こんな感じ。こいつと。これはどうすんの。一応水入ってるね。そうでしょ。超簡単。こういうのいいよね。ぜひお試しください。ということで、だんだん